はいみんなあるね。じゃはい、先生皆さんおはよう。今日はベトナムの地方には言葉発音方が違うことについて発表します。よろしくお願いします。よろしくお願いします。皆さんはベトナムの地方に全部言葉発音方と意味がわかりますか？私は発音方がまだわからないと思います。ベトナムの言葉は3グループがあります。北の言葉はランサンからニンビンまで、中地域の言葉はthanh hóaから笛まで、皆さんの言葉はダナンからガマまで、その言葉は点が同じがあるのに、いろいろな点が違いだと思います。皆さん、どうしてそのグループ言葉によって違い点がありますか？実は1番目、言葉は生活から生まれています。2番目、自然によって違いますから、3番目、地方で人々の習慣だから、それから違いの言葉によって3つの代理をつけます。ハノイでは母という部です。父という子です。ハノイは州都が考えたので、教皇語を了してばかりです。はい、次は。はい、次は中部では代表的なところは笛です。笛弁がとても特別、ちょっと甘いで優しいで魅力です。笛人がたくさん地元の言葉と資源で穏やかし方を使います。例えば、母というはまです。どこというはもです。笛弁は詩や歌にも使用させます。例えばは、đồng khánh ngày xưa とか、Huế ơi とか、それはいい感じの集中力できます。最後は、南部では代表的例は、ホチミンです。ホチミン弁、特に女の子が甘い。彼らは早くで自信で幸せに話します。話すとき、ホチミン人はジョクザと使うために始めます。親しみでミリカの感覚を作り出します。特に最後の言葉にngheや変とよく使います。時々最後の音節を延長するために態度を表現します。次、つまり、ベトナムのそれぞれ地方に発音仕方が異なるなのに、ベトナム人は同じ文化を知っている。混ざる団結するを住んでいます。はい、以上です。ありがとうございます。はい、ありがとうございます。